ではお天気をお伝えします。都内各地でイベントが予定されているこの週末、お天気にも恵まれるといいですよね、はい、そうなんですよね。今も雨が降っていますし、週末も、ね、雨予報のところありますのでね、てるてる坊主で空に願いをかけたいところなんです。まずは今日の気温を振り返っていきますと、札幌は最高気温でも 25.3 度、雨が降りましたので昨日よりも8度ぐらい低くなりまして、暑さを冷ます雨になったんですが、湧別町オホーツク海側日差しが強くて 34.8 度まで上がりました。場所によって差が大きかったんですね、うん、そうなんです。稚内網走は今年一番の暑さとなりました。さて今も雨の降っているところもありますので、雨雲レーダー見ていきますと、今日暑さが厳しくなったオホーツク海側で雨雲発達しています。札幌は一旦止んではいるんですが、近くに小さい雨雲たくさんありますので、まだ一雨ありそうです。この後の動き見ていきますと、この後雨雲はだんだん落ち着いていくんですが、小雨降ったり止んだり繰り返しそうです。そして明日の朝にかけて日高地方雨が残りそうです。週末の予報見ていきたいと思います。土曜日曜のポイントなんですが、土曜日日高から東の太平洋側東部、雨雲が通過していきますので、雨のところもありますが大雨の心配はなさそうです。札幌旭川など晴れ間が戻りそうです、はい、そして暑くなるんですね。そうなんです。内陸部特にラベンダーが見ごろの富良野周辺あたり35度前後まで気温が高くなる可能性があります、はい、そして日曜日雨エリアはたくさんあるんですが、午後からだんだんと道南から雨雲広がってきますので、実際降るのは夜のところが多くなりそうです。札幌は夕方から雨の予報です。まあ、この週末イベント夏祭り行われるんですが、雨具あると楽しめそうです。では明日の札幌詳しい予報です。札幌テレビ塔の下でもビアガーデン一足先に始まっているんですよね、はい、今日は気温は低めなんですが湿度が高いので、はい、それはそれでビール美味しいかもしれませんね。そうなんですよね、はい、今夜もビール日和、そして週末もビール日和です。明日の区ごとの予報を見ていきましょう。明日なんですが午前中低い雲は残りますが、午後になりますとだんだん晴れてきそうです。今日と一転して暑さが戻ってきます。中央区などでは32度、夜も25度以上です。今の稚内の様子です。稚内低い雲に覆われているんですが、今日日中 27.7 度まで気温が高く、今年一番の暑さでした。この週末の予報マークでも見ていきます。オレンジ色のベースは最高気温30度以上のところです。日曜日夜になりますと広範囲で雨となりそうです。札幌の10日間予報を見ていきたいと思います。来週にかけまして暑さは少しは落ち着くんですが、傘マークばかり、特に来週火曜日から水曜日にかけて大雨の恐れがあります。梅雨前線が北海道の近くにいますので、すっきり晴れてくれないんですよね、うん、まるで梅雨のようにあいにくの天気続きますね、はい、ちょっと北海道らしくない天気となりそうなんです。そして来週は台風3号が発生する可能性ありまして、台風次第では北海道に月末影響するかもしれませんので、農業関係の方注意をしていてください。週間予報全島でも見ていきます。全道的にも晴れマークがない週間予報となっています。特に火曜日から水曜日は大雨の恐れがありますので、最新情報注意してください。太平洋側と道東を見ていきます。日曜日午後から雨、月曜日は一旦持ち直しますが、つかの間の晴れ間、来週火曜日からは大雨、そして来週後半にかけても雨続きとなりそうです。週末は暑いので気をつけてお過ごしください。